実は我が家の洗濯物めっちゃ臭いん。洗濯槽掃除しても取れんからこれ使ってみた。旦那も何これって感じだったんやけど、これ実は布バブルを生み出してくれるアタッチメントで、その泡の力で汚れを落としやすくしてくれたり、洗濯物の嫌な匂いを軽減してくれる力があるみたい。取り付けも超簡単で5分ぐらいで終わったんだけど、ペンがめっちゃ硬かったからそこだけ注意。あとはいつも通り洗濯して実験。洗い終わったから早速匂い嗅いでみるよ。結果は全然臭くない。しかもタオルのゴワゴワも減って、滑らかなタオルに生まれ変わった。あんなに何しても取れんかった匂いが。これつけるだけで軽減できるならもっと早くやればよかった。